先生。いやいや無理ですよ。私の見たんだからあんたも見せなさいよ。そうじゃなきゃ公平じゃないでしょ。もしやらないならあんたを殺して私も死ぬわ。わかりました。バカ、喧嘩は数じゃないんだよ。Seems like a motherfucker. What's up now? All right.